時30分に閉館いたします。北館と南館をつなぐ連絡通路は5時に閉鎖いたします。皆様どうぞご了承ください。繰り返しご案内申し上げます。長屋公式北館は5時30分に閉館いたします。北館と南館をつなぐ連絡通路は5時に閉鎖いたします。May I have attention, please? The whole park between the north and south buildings were the frozen five o'clock. When you reach this, the other side of the aquarium, please make your way here. We have a walk by floor, please. Thank you.デルタは痩せないが、魚、エビ、イカなど。
まれています。当館では皆さんにホッケ、タナゴ、ニシン、キュウリウムなど1日に 15kg から 20kg を使用します。ベルーガは
4m、ヒットになります。ベルーガの体には熱い脂肪がついており、この時に少しゆんやりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。May I have your attention, please? The walkway between the mountain park building will be broadcast by photo. When you visit the Yellow Medal of Japonia, please go to my chair for the walkway building. Thank you.クジラの仲間です。
4.5メートル、1.5トン。メスは4メートル1トンにもなります。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、そのために少しずんぐりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。これは何だっけ。ベルーガは野生では、これは何だろう、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キューディークなど1日に15キログラムとか20キログラムの餌を食べています。あ、ほらすごい来てるよ。当館ではベルーガに
ご案内申し上げます。名古屋港水族館は5時30分に閉館いたします。北館と南館をつなぐ連絡通路は間もなく5時に閉鎖いたします。皆様どうぞご了承ください。繰り返しご案内申し上げます。名古屋港水族館は5時30分に閉館いたします。北館と南館をつなぐ連絡通路は間もなく5時に閉鎖いたします。皆様どうぞご了承ください。 May I have attention please? The walkway between the north and south building will be closed at 5 o'clock. When you wish to see the other side of the area, please make your way here after the walkway closes. Thank you.成長するに従って徐々に白くなり、
式にご案内申し上げます。しかしと南側のレンタル車両はこれを見つけて検査いたします。なお名古屋港水上選手は5時30分に閉館いたします。 May I have your attention please? The walkway between the mountain and the building is now closed. Also, your parking will be on the right side. Thank you.少しずんぐりしているように見えます。
ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリイモなど1日に15キログラムから20キログラムの餌を与えています。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、
り、そのために少しずんぐりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。10年かけて。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリウコなど1日に15kg から20kg の餌を与えています。メスは4メートル
肪がついており、そのために少しずんぐりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。
4メートル1トンで並びます。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、そのために少し浮いているように見えます。ベルーガの別名は白いかとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし、生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリイモなど1日に15キログラムや20キログラムの餌を与えています。出てるね。ネオンさん、ベルーガは綺麗なところでやってるから、ここは床だから。ただ名古屋港水族館でご来館いただき、誠にありがとうございます。オーロラの海ではベルーガをご覧いただいています。ベルーガは北極周辺の冷たい海に暮らすイルカ、クジラの仲間です。バイバイ。オスは4.5メートル、メスは4メートル。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、そのために少しふんわりしているように見えます。水ね、バイバイしてて水に。パパ、ベルーガの別名は白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。気が済んだ、気が済んだ。しかし、生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリイモなど1日に15キログラムから20キログラムの餌を与えています。名古屋港水族館でご来館いただき誠にありがとうございます。オーロラの海ではベルーガをご覧いただいています。ベルーガは北極周辺の冷たい海に暮らすイルカ、クジラの仲間です。オスは 4.5メートル、 1.5 トン、メスは4メートル、1トンにもなります。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、そのために少しずんぐりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし、生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリイモなど1日に15キログラムから20キログラムの餌を与えています。誠にありがとうございます。ご案内申し上げます。名古屋港水族館は間もなく5時30分に閉館いたします。
お出口は北館2階、南館1階の2か所です。北館出口外にあるミュージアムショップは5時45分まで営業しております。なお、当館横のフードコート、レストラン施設、レディは6時30分まで営業しております。皆様どうぞご利用ください。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリイモなど1日に 15kg から 20kg の餌を与えています。名古屋港水族館へご来館いただき誠にありがとうございます。オーロラの海ではベルーガをご覧いただいています。ベルーガは北極周辺の冷たい海に暮らすイルカ、クジラの仲間です。オスは 4.5m、 1.5 トンですが、4メートル1トンにもなります。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、そのために少しずんぐりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカナゴ、ニシン、キュウリイモなど1日に 15kg から 20kg の餌を与えています。名古屋港水族館へご来館いただき誠にありがとうございます。オーロラの海ではベルーガをご覧いただいています。ベルーガは北極周辺の冷たい海に暮らすイルカ、クジラの仲間です。オスは 4.5m、 1.5 トン、メスは 4m、 1トンにもなります。ベルーガの体には厚い脂肪がついており、そのために少しずんぐりしているように見えます。ベルーガは別名白イルカとも呼ばれ、体の色が白いのが特徴です。しかし生まれたばかりのベルーガは濃い灰色をしています。成長するに従って徐々に白くなり、10年以上かけて真っ白になります。ベルーガは野生では魚、エビ、イカなど100種類もの生物を食べていると言われています。当館ではベルーガにホッケ、イカなど、ニシン、キュウリイモなど1日に 15kg から20kg。 本日は名古屋港水族館へお越しいただきまして誠にありがとうございます。ご案内申し上げます。ただいま閉館時間となりました。またのお越しを心よりお待ち申し上げております。繰り返しご案内